このパッと目に留まるようなビジュアル設計、記憶に残るそんな価値観っていうのを提供するっていうのがポイントになります。一番最初にたどり着く情報の基地、読ませるではなくて感じさせる、紙、ウェブ、SNS、三位一体、これね全部必要です。皆さんこんにちは。トスインターナショナル代表橋本夏子です。今回のセミナーは売上アップのための紙、ウェブ、SNS の活用セミナーについて行いたいと思います。始める前に私の自己紹介から参りたいと思います。私は女性誌の編集歴が20年以上、ポップティーン S かわいい、レイ、R、ニキータとですね、女性誌の編集をずっと20年以上やってまいりました。そして現在は商業施設のプロモーション、マルビルさんですとかランドマークさん、三菱重工のラグビーサイトなどですね、たくさんの企業様の女性集客、女性に響く言葉やデザインの設計といったところのプロモーションの企画、制作のお仕事をしております。ということで、今回のセミナーでは紙、ウェブ、SNS、それを使った効果的なプロモーションについてお話ししていきたいと思います。ではですね、まず一番最初に皆さん、媒体ごとの違いについて理解していただきたいと思います。商品をね、作った時に、キャッチコピーだったりとかデザインだったりとかね、トーンいろいろ決めると思います。それをですね、そのまま紙のデザインをそのままウェブに使ったりということをしている企業様いらっしゃいましたら、その方こそぜひ見ていただきたいと思います。まずですね、紙の特徴、まずですね、簡単に申し上げますと、物語性だったりとか読み物、そして世界観っていうのをですね、読み解いていただくということがポイントになります。そしてウェブっていうのはですね、商品が気になったら、すごく比較検討だったりとか、素材は何なのかってね、リサーチ目的で入るっていうところがすごい多いです。なので、情報量が多いだったりとか、SEO にね、すごく強い、みたいな特徴が媒体の特徴としてあります。そして SNS、TikTok だったりとか、インスタだったりとかね、たくさんの媒体あると思いますが、ほとんどのところはものすごい短いコンテンツです。なので、瞬間にどのようにリーチするのか、パッとね、目を留めていただくかっていうことがすごく大事になっていきます。なので、同じ商品でも見せる順番とか切り口、写真の展開だったりとかがすごく変わってくるっていうのがポイントになりますね。で、媒体ごとに伝わる構造っていうのがございます。まず紙っていうところを行きたいと思いますが、紙というとですね、新聞はもちろんですけれども、雑誌だったりとか冊子だったりとかチラシっていうのがありますよね。で、その時には手触り感だったりとかリアルさ、信頼性とか保存性だったりとか、物語とか世界観っていうのがものすごく大事になっていきます。そして、紙のコンテンツとして何を載せるか。紙っていうのはですね、やっぱパッと開いた瞬間に飛び込んでくるビジュアルだったりとか世界観の設計。これがものすごく大事になります。やっぱり人は入った瞬間のですね、記憶、視覚の情報ってものすごく大事なので、とにかく細かいことが書いてあるっていうよりもパッとした瞬間のですね、ときめきだったりとかひらめきみたいのがすごく大事になるので、ここの写真の設計、どのような視覚操作をしていくかっていうのがポイントになってきます。なので、例えばストーリー性とかこだわりだったりとか、そして商品を作る時の過程、プロセス、伝統だったりとかね、素材感だったりとか、その地域ならではの特性みたいなことをすごく入れるのがとてもすごくいいポイントになります。そして、これ読んだ後に、後からまた思い出してじわじわ来るっていうのが紙の特性になります。なので、記憶に残る、そんな価値観っていうのを提供するっていうのがポイントになります。で、こちらがですね、トリルというですね、女性媒体になった時に作りました、大丸松坂屋さんとのコラボレーションで作りましたビューティーの冊子になります。このカタログは B5 サイズにしております。その理由としましては、やっぱりですね、モデルさんの表情がよく見えるということがポイントになります。やっぱモデルと目が合う。で、これすごくポイントになります。雑誌の表紙もそうですけれども、やっぱモデルと目が合って、いいな、可愛いなって思うのが、やっぱ人間の心理です。そして、中にあるですね、化粧品ガスですね、よく質感もわかるようなサイズ感っていうところで B5 サイズっていうのをチョイスいたしました。
そして、これ開いた時のですね、今ちょっとお話しした時みたいな、このパッと目に留まるようなビジュアル設計。これもものすごく大切になります。これは、水色っていうのをデザインとして使っています。ですけれども、やっぱりですね、このビジュアルをポスターとして使った時、エスカレーターの時とかね、百貨店さんとかであると思います。これは同じ写真ですけれども、目に留まるように、オレンジっていうのを設計として入れています。ここも同じ商品ですけれども、何をどのように載せるか、そしてどこに配置させるかっていうのもポイントになっていきます。というところで、紙っていうのはですね、このように圧倒的な世界観だったりとか、私たちがやりたいこと、イメージっていうのを伝えるのにものすごく効果的になっていきます。また、紙媒体はブランドのストーリーだったりとかを伝えるメディアです。紙で伝える。その3要素としてすごく大事なのは、創業者の思いだったりとか、デザイナーのこだわりだったりとかね、そういったところ、そしてこんな世界観を伝えたい、こんなお客様に使ってほしい、みたいなところのイメージングっていうのもとても大切です。そして信頼感っていったところで、製造のこだわりだったりとかね、職人の方の、製造プロセスだったりとか、素材感だったりとか、そういったところも入れるっていうのがポイントになっていきます。ということで、紙のまとめに入ります。紙の強みとしては、やっぱ手触り感です。そして信頼感、そして物語。で、情報より世界観とストーリー性。そして伝える要素としては、思い、世界観、信頼。思いというのは、経営者様、そして作り手の思い。そして世界観。パッと手に取った時に広がるような世界観を感じさせるっていうのがとても大切です。そして信頼というのはどんなブランドなのか、そしてどんな産地で作られるのかっていうようなですね、読み手のですね、人たちがパッとですね、肌で実感できるような感覚、それが信頼に変わっていきます。なので、思い、世界観、信頼を届ける。これが紙として大切な要素になっていきます。そして次、ウェブっていうのに入っていきたいと思います。ホームページだったりとかブログだったりとかです。あと EC サイトだったりとかもしていきます。これは圧倒的な情報量の多さっていうのがポイントになっていきます。そして検索したときに、キーワード検索したときに、買い物したいお客様が一番最初にたどり着く情報の基地みたいな感じになります。なので、その時に、お客様ね、たくさんのホームページを見て、素材を比べたりとか、このバッグを買うときにはどこの会社がいいのかなってリサーチする、比較検討に入ってくるので、とにかくわかりやすく伝えるということが大事になっていきます。お客様が理解して、納得して、そして最後に行動して買ってもらうためのアクションを起こすのがウェブの役割になっていきます。ということで、ウェブには何を載せたらいいのかなっていうところでちょっと考えていきたいと思います。お客様が悩み、それを解決したいためにこのホームページに訪れます。で、このホームページ、このサービス、そして商品がお客様の課題だったりとかを解決できる、そのようなメソッドがある、このような証拠がある、口コミのポイントがあるっていうのを伝える、説得させるための材料があるっていうのがウェブのところになります。なので割とですね、わかりやすくロジカルな設計、そして具体例、口コミ例、体験談っていうのを入れるのがポイントになります。なので紙よりもですね、目的を持っていらっしゃるお客様っていうのが多いっていうのをポイントですね。ということで、課題感、そしてお客様が手にした時のベネフィット、そして口コミ、体験談、実証、変化があるっていうポイント、そして行動、買ってもらうためのボタンの操作、買いやすさ、EC サイトへの誘導、そこがすごくスムーズに動線設計されてるっていうのがポイントになります。ちょっとでもつまずいたり、ちょっとでもわかんなかったりした時にお客様離脱する可能性があるので、とにかくわかりやすくお客様を迷わせない設計、それがポイントですね。そしてウェブで載せるのにすごく大事なのは、比較表、FAQ、実績など、理解を助ける情報がすごく大事になります。やっぱりですね、比較検討したりリサーチして入ってくる。そして、こういうふうになったらどうなのかっていうですね、FAQ があることによって、事前にですね、自分のですね、悩みとか課題感っていうのを解決できます。そして実績があることによって、やっぱ信頼だったりとか、やっぱりいいんだっていうふうに腑に落ちてきます。なので、理解を助ける情報っていうのをしっかりわかりやすく配置するっていうのがポイントになっていきます。ということで、ウェブは理解、課題感、解決、構造化、
そして2番目のポイントとして納得。数値だったりとか実証だったりとか実績。そして実際使った時のお客様の声っていうのも入れるのがポイントです。そして実際に買いたい、問い合わせしたい。そういった時の動線設計をちゃんとしていくっていうのがポイントですね。なので理解、納得、行動。これがウェブの中の3大要素として大切です。そして次 SNS、インスタグラム、X、TikTok、YouTube ね、たくさん出てきます。で、これはですね、一貫してスピードと共感とシェア。これが3つのポイントになっていきます。どの媒体もスピード、共感、シェア。そしてコンテンツのですね、新しさっていうのがとてもポイントになっていきます。